ございます。晴天の富士山に。晴天の富士山。山にやからね。はい、楽しみです。日本一に登ります。おはようございます。おはようございます。えらいことになっちゃいました。えらいことになっとるね、今日も。天気がいいはずの富士山、なんと台風9、10、11号の影響で大雨になりました。でも一応昼から天くらは A っていう予定なんで、それをちょっと、ね、うん、それはちょっと期待して。綺麗な雲海が待ってるんで、はい、今日は何時だってね、あの日やでね。何の日？今日何の日？山の日でしょ。山の日ちょっと誰一人出てこい。通れないよ。山の日に富士山登るって幸せやね。え、今知ったってこと？今知ったよ。嘘やろ。やばいやばいやばい。ちょっと行ってみましょう。まあ、やばければ降りてきましょう。では行きましょう。今日一日よろしくお願いします。じゃねえ、生だ。いやー、富士宮焼きそば。でんでん、でんでん。テキテキテキ、テキテキテキ。もう顔さん映らなかった。元気だけある。元気悪いで、それくらいやらんと。それだけあらへんで。カオルさん、ピン映像。もう遠足、遠足。超おもろい。何もおもろいで、マサイが半分死にかかる。さっきちょっとヤバかったですね。やべえ。感想は？ああ、木からみなげる。富士宮パワー。富士宮パワー。美味しそう。地元の木からめっちゃいい匂い。うまいうまい。ああ、最高。生き返る。生き返る。はい、すごいな。はい、ジョージッチ。コンスープでーす。おお、いいね。どうぞ。あ、ありがとうございます。じゃあ先奥どうぞ。うまいっす。うまい。あ、いいね。温まりますわ。あーこれはいい、あーこれはいい、これはいいです。これはいいです。いいね、これうまいよ。これは美味しそう。これをあ、いいね、山菜入って、これこれを食いに来たんや。そう、あーです、これのために来たんや。これを食いに来たんや。名物みたいな。7号目のね、ただただうどん食いたかっただけ。いただきます。はい、うどん、うどん、よし。
はい、うまい。はい、うまい。匂いがうまいっすね。はい、うまい。あ、すごい、一味すっごい辛い。建物揺れたの？風強いね。やば。今日って強い方ですか？そうですね。はい。7合目まで来ました。ちょっと雨もね、止んで、いい感じで。うどんも食べたし。いい感じです。新しいウェアと思いました。最初からちゃんとしたやつ買ってこう。もうちょっと時間も短いもんで、上もうちょっと行けるとこまで上行って、うん。で、ダメなら早めに引き返そうか。あれ、どの時間とかもある。うん、明日風速30メートルじゃさすがに一泊上でして帰ってくることができなくなるのが一番やばいんで。はい。この感じなら楽しめそうなんで。うん、うん、ちょっとは。よし、じゃあもうちょっと上行ってみましょう。ダウン。はい。先々週の乗鞍に引き続き、3000メートル峰、来ました。日本で一番高い山、富士山です。正也さん。とりあえずこれは、水中カメラなんで、大きい声で行ってください。3000です。よし、とりあえず新975の山小屋までもう少しです。どうした、カオル？普通に時間かけたけど、雨もやんで、うん、風もちょっとマシになって、うん、ちょっと3000メートルも超えて、ね、ちょっと楽しくなってきた、ね、うん。よし、山頂まで2時間。ちょっと2時間は8合目まで40分。40分か。穴がある穴があります。見とってすがすがしい。素敵です。ていうか取ってあげたらみんな映るよね。はい、チーズ。もう一回。はい、チーズ。景色微妙やった。いいですね、若いのは。うちの息子んだぐらいやな。そうそう、うちらの息子ぐらいよ、本当に。大学生ぐらいでしょ。そうですね。そうだね。そりゃ楽しいさ。先生中に大学生って聞かれた。嘘やん、それは。俺お前の写真見ておばあさんかと思ったもん。80くらいのばあさんに。それは恥ずかしいんでやめろ、大きい声で言うな。え、やめろ言うな。あのさ、さっきさ、きーちゃんと話してたんだけどさ、俺らももうしんどいわけさ。でもここまで無理にっていうか来たからさ、なかなか俺らから帰りたいって言えんわけさ。さあ、ひーちゃんとさっき話してたのはさ、まさやがもうダメや帰ろって言ったとこでもう帰ろっていう風にしとる、しようかなっていう話にしたんよ。だからさ、俺らはさ、ずっとさ、早くまさやが帰れ。早く言わんかな、早く言わんかなと思ってさ、ずっとさ、何回も何回もまさやさん大丈夫。悪魔の支えてるから、ね、さ、荷物置いてきます、荷物置いてきましょうか、みたいな、重い荷物を
怖くて、もしかしたらでも上でもしかしたらあそこに止まったらどうするのみたいな結局結局マサヤを出しにみんな計算したい誰かが聞くたびにもうやばいんじゃないやばいんじゃないって本当に最初が一番やがってだからもう最初泣きそうやったもん何これとやっぱり富士山は富士山の宣伝やとそう簡単には登らせてくれるぞと思ったけど結構テンション上がっちゃってさ今になって今楽なんやつそうよねやっぱ降ってねえしそうよね風だけやし最初はもう本当やなかったもんひどかったよねめちゃくちゃいい天気になってるめちゃめちゃいい最高これ朝これやったら最高やった最高やった最高でーすちょっとテンション上がっちゃったもう頂上しか見えないさあさあでもさここで今こんだけテンション上がってるけどさあの辺行ったらまた下向きかなあの曲がるところでちょっとでも風と雨吹くともう何これはいどうもはいまさに8合目到着ですはいはい8合目はいお疲れさーんお疲れ様でーすはいはい残念ながら今回の富士登山は8合目で敗退となりました敗退明日天気悪いでかんねえでそうやね、泊まる予定だったしねそうそう、泊まる予定で頂上行く予定だったけどまあ行って行けることはないけどちょっと押されるのも決まらんので今回はここまでということですガスってしねもうガスとでも行くときは行くじゃないか行く、強風がすごいって言うからねまあでもまあ今回はこんな感じでそうだねうん、まあここで帰りましょう、はい、またチャンスがあったらそうやねまたリベンジやねリベンジで、はい、チャンスは必ず作るはい、うん、結局最終的にはマサヤの罰で帰ることになりました帰るぞそんなことないですよはい帰りますはいじゃあとりあえず帰りに写真組は宝永山回って帰るみたいなんで多分伊佐とマサイはそのまま帰って高いところにいまーすはいじゃあ帰りましょうこれなんて書いてあるこれこれありましたはい読み上げようかはいこれより奥の宮境内地ダメすぎですもういいわもうダメすぎですそうだね奥の宮境内まで言わなかったねもう一回やるもういいもういいもういいか俺のくだらんのはもういいあれは素でやったから面白いんだよ身内におるのですね分からんもん白さんのやつかそう一番最初は白さんその次がそこまでやらされてでこれ大好きだからさどうしたどうしたちょっと滑っちゃって滑っちゃってあーちょっと晴れてんじゃん晴れてるわ本当や石に乗ったらさ反対こうなっちゃってさあそれはあかんなまあそうねあ浮き石は気をつけてくださいはい気をつけますはいこれからまだちょっとあるんで気をつけて降りましょうはいはいどうも6号目のちょっと上まで降りてきましたすごいねもうあとほんの少しやねすごい少しで終われるけどすごいねこれ今ちょっと霧がかかっとったけど霧が晴れたらすごいすごいねあれ宝永山宝永山すごい向こうには海も見えるし海も見えるあれはあっちの方はなんか半島があるねなんか勉強になったね勉強になったちょっとすごい勉強になったやっぱりちょっと高山病で頭も痛いし、うん、それも初めての体験やったであれだけどまだ頭ボーっとするしまあねとりあえず下行ってみんなでちょっとおしゃべりしようかそうやねはいよはいこれいいとこやな本当にすごい綺麗でもこれずっと晴天やったら暑いぞ暑いよマジでチリチリに皮めくれるぞチリチリになっちゃうくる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 になってまうぞバサヤのその顔であのその肌ツヤで髪の毛チリチリやったらもうそれは異国民だ異国民だいたいわかるよひたすらライオネルリッチ
はい、お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様。楽しかった。はい、楽しかった。俺も楽しかった。俺は楽しかった。はい、俺は最初きつかった。めちゃくちゃきついで、めちゃくちゃきつかったね。雨が降ってきつかったけど楽しかったね。楽しかったね。楽しかったです。なんか言わされてるのが言わさないよ。でもなかなかの修行やった。修行だね。今まで、ね、こうやってグループで登る中では体験してない。なんかで一番心の戦いもちょっとありながら、ね、初めからレインを着ていくっていう。だそうだね。スタイルが。思ったよりハードやったなぁ。マサヤさん、マツダしてって何回思ったか。そう、やめよ。マサヤのまあまあ結局マサヤの罰で、あの今回強制終了ということで。みんながね、マサヤサインを求めてたね。そうそう。でもなんやかんや言ってもう帰って帰ってくる時もマサヤはこけるし、なんか初めてやったね。あれあんだけ偉かったのが。そうだってまずこけるし、なんか怪我するし、ちょっと出さないでやっぱり。いいけどそれぐらい、あのこけるし、あのなんていうの、貧血みたいな感じで立ちくらみみたいにして頭からなんか転げそうになるし、なんか頭が痛い、眠てって言いながら座り込むし、みんなやろ。いや俺もなったよ。結構みんな自己ベストの標高 1210m か。3250までで、今んとこ誰も登ったことがないとこやったね。そうや、だって日本にそんな高い山2番目ですらもうちょっと低い。そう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 。だからね、ちょっと体の変化がありながら、そう結構きつかった、うん、でもまあよく頑張れたと思う。そうだね、みんなそういうものも経験できたし、うん、結果みんなそう、みんなのそういう結局ルートも決めて引こうかって。まあそうだね、そうだね。あまあもう最善っていうか、まああれ、うん、あれしかないわなっていう感じやったね。でもまあこれで今回富士山登頂失敗ということで、はい、まあ次はまあみんなで一緒に来れる か各自で来るか分かんないけど、とにかくみんなあの登頂したいなっていう気分になったと思う、逆に。今まで富士山はちょっとまあいいかでちょっと避けてた部類の山ではあったんだけど、これで逆に行きたいなっていう気になったかなっていう気がするんで、死ぬまでに一回は登っとくべきかなと。完全登頂はしたいかな。まあ次は天気のいい時にリベンジしてみましょう。じゃあとりあえず次の山行っていうか、山は決めてないけど、また次も、はい、楽しんでフラット登山部行ってみましょう。はい、じゃあ今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。この動画がいいと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。お願いします。